江戸時代、徳川家康は名古屋城の西、庄内川沿いに大規模な位置を定めました。その後、西暦1667年、以前よりあった愛知県北部と名古屋を結ぶ道が再整備され、この位置に作物を輸送するルートが確立しました。それが、岩倉街道です。今日はこの岩倉街道を走ってみたいと思います。ゴールは愛知県の最北、犬山市です。おはようございます。私は今、名古屋市西区にある、琵琶島国体竜王狼社に来ています。どことなく必殺技っぽい名前のこの神社は、昭和28年までは、このすぐそばを流れる庄内川の中州に立っていました。その後中州は撤去され、神社も2回ほど移転されています。前回の撮影から随分と間が空いてしまいましたが、別に怠けていたわけではありません。せっかく撮影するなら桜が咲いてからの方がいいかと待っていたら、思ったより開花が遅く、今日まで伸びてしまいました。久しぶりのドライブ、満開の桜に期待です。まずは琵琶島橋を東から西に渡ります。江戸時代に架けられた琵琶島橋は当時、庄内川唯一の橋で、美濃路の一部でもあるため多くの人が往来していたそうです。もちろん現在の橋は、後に架け替えられたものです。ここから清須市に入ります。高架下に降りました。左にあるのは美濃路の道しるべで、岩倉街道はこの地で分岐して庄内川沿いを北上していきます。正面に見えてきたのは名古屋高速6号線と通称赤とんぼ橋です。国道22号を迂回します。再び庄内川を北上していきます。一旦名古屋市西区に戻り、旧小台村に入っていきます。ここ中小台は名古屋市の町並み保存地区にもなっているため、岩倉街道の原風景ともいえる古い建物を見ることができます。名鉄犬山線の高架をくぐります。この先岩倉街道は犬山市まで名鉄犬山線沿いを北上していきます。赤字路線として有名な城北線の高架をくぐります。この先一方通行があるため、上小台駅方面に迂回します。上小台駅は名古屋市営地下鉄鶴舞線の起点でもあります。昭和の頃より金山駅のような総合駅を目指していましたが、今のところ実現したとは言い難い状況です。ここから岩倉街道に戻ります。新川を渡ります。新川は江戸時代に庄内川の氾濫を防ぐ目的で掘削された人工の河川です。ここから北名古屋市に入ります。2006年に西春日井郡四勝町と西春町が合併して誕生した市です。名鉄線で10分そこそこで名古屋駅に行ける名古屋のベッドタウンです。ここ武田の交差点からは一方通行のため、迂回し逆から撮影します。本来の向きに戻ります。ここ北名古屋市以北は車のナンバーは尾張小牧となります。2020年に伊勢志摩のご当地ナンバーができるまでは全国唯一の漢字4文字のナンバーでした。同じ愛知県の三河同様、いろいろな意味で全国的に有名になりすぎたため、現在は一宮や春日井ナンバーに脱出する人も増えています。桜の名所、五条川を渡り岩倉市に入ります。岩倉市は愛知県で最も面積の狭い市です。
しかし街道の名前の由来となるほどかつては尾張北部の中心地でした。名鉄犬山線を西から東に渡ります。ここからは逆向きの一方通行のため迂回します。せっかくなので五条川沿いの道を通りたいと思います。五条川は愛知県西部を流れる庄内川水系の川です。全長 28km ほどの川沿いには約4000本もの桜の木が植えられています。中でも岩倉市内の五条川沿いには約 7.6km にわたり1300本余りのソメイヨシノが植えられており、愛知県でも有数の桜の名所です。例年であれば今頃は桜の花びらで川がピンクに染まりますが、今年は桜の開花が遅かったためまだまだ見頃です。本来のルートに戻ります。この左にあるのが岩倉城跡です。かつてはこの辺り一帯を支配する重要な城でしたが、1559年織田信長によって焼き討ちされました。岩倉城の城下町を逆向きに進みます。本来の向きに戻ります。ここから先、岩倉街道は柳街道とも呼ばれます。この近くにある名鉄岩倉駅から五条川へと桜見物に向かう人が大勢います。道も結構混んでいます。やっと渋滞を抜けました。現在走っている岩倉市北東部では岩倉街道の東側を走る県道157号がメインの通りとなっています。そのため岩倉街道の交通量は少なく、街並みも昔の雰囲気がよく残っており、旧街道好きとしては走りがいがあります。ただ旧街道の街並みは開発により日に日に減っていっているので、早めに走っておかなければという焦りも若干あります。名神高速の下をくぐります。ここから少しだけ一宮市に入ります。愛知県北西部の中心的市ですが、今いるのは東の端の方です。ここから江南市に入ります。江とは岐阜県との県境となる木曽川のことです。一時期流行ったカンナムスタイルとは無関係です。ここからしばらくは県道157号とその側道を行ったり来たりしながら北東に進みます。分かりづらいですが、正面の電柱の横に道しるべがあります。この辺りは織田信長の側室であり3人の子供を産んだと言われる狐野の方の出生地です。豊臣秀吉が信長の草履を懐で温めたエピソードはこの地という説があります。この近くにある名鉄の駅の名前は布袋です。ここ旧郡村から旧秋津村にかけては古くからある神社や寺をつなぐように細い道を走ります。現在の道路で当時の道をトレースしようとするとどうしても右左折が多くなりますが、本来の岩倉街道はもう少し直線的です。ちなみに Google マップでは県道157号がそのまま柳街道となっていますが、明治時代の地図を見る限り一本東側の道が旧道ですのでそちらを走っています。本来この先の若宮八幡社を左折ですが、少し寄り道をします。ここから丹羽郡大口町に入ります。かつてはこの町でビッグマウスコンテストが開催され、初代優勝者はお笑い芸人の金太郎らしいです。この五条川沿いの道にも桜がきれいに咲いています。もう少し北にある町役場周辺では夜間はライトアップされ、昼間とは違った幻想的な桜が楽しめます。大和屋森口漬けの工場に着きました。森口漬けとは長さ 1.5 メートル以上ある細長い森口大根を使った漬物で、愛知県の名産品の一つです。酒粕の独特の風味が子供の頃は苦手でしたが、今日買ってみたら意外と食べられました。私も大人になったようです。ここから江南市の岩倉街道に戻ります。
現在いる場所の鉄道の最寄り駅は名鉄江南駅です。2021年に名探偵コナンの映画「緋色の弾丸」が公開された時には、映画の舞台が名古屋であったことにちなみコラボが行われ、駅の看板がコナン駅江南駅に一時的に変更されました。駅でコナングッズも販売され、好評だったようです。正面には日経平均株価の銘柄でもある工作機械の大熊の工場があります。本社はお隣、大口町です。ここから丹羽郡扶桑町に入ります。先ほどの森口漬けで使われる森口大根の生産が盛んです。現在はこの辺りの木曽川流域でしか生産されておらず、扶桑町はその約7割を占めています。左手に柳街道の看板があります。岩倉街道より以前の1557年に織田信長が整備した道と言われています。道沿いに柳の木が植えられていたことがその名前の由来ですが、今は一本もありません。この左にある絵心庵には、濃尾崩れと呼ばれた江戸時代に行われたキリシタン弾圧の殉職者の碑があります。扶桑町は東海地方の人にはメガネが2本で5000円の CM でおなじみ、メガネ赤札堂の生誕の地です。ここがその本店です。ここから犬山市に入ります。犬山城の城下町として発展した町です。名古屋城と中山道を結ぶ線上にあり、歴史的にも豊臣秀吉が小牧・長久手の戦いで陣を置くなど重要視された地です。現在は愛知県随一の観光都市で、明治村やリトルワールド、日本モンキーパークなどいくつか有名なテーマパークがあります。よく名古屋には観光地がないと言われますが、ここまで足を伸ばせば1日では回りきれないほどの観光地があります。ここから犬山城までは城下町が続いており、古い町並みを生かした観光地です。しかし私の下調べが甘く、今日は犬山祭りが行われており、この先車両が通行できません。なのでここ出来町交差点からは後日改めて撮影しました。この道はこの帰りに走る犬山街道と言われる道を兼ねています。改めて撮影した日は10日後の平日ですが、観光客が大勢います。外国人観光客も多いので、円安によるインバウンド需要のおかげでしょうか。ただ個人的にはあまり観光地化されているところはできるだけ避けています。この神社を登った先に犬山城があります。本来の撮影日は犬山城に近づくことすらままならなかったので、犬山成田山をゴールとしました。成田山に着きました。犬山成田山は千葉県にある成田山の別院で、正式名称は成田山名古屋別院大聖寺です。名古屋近隣の信徒が参拝しやすいように昭和28年に改装されました。不動明王を祀っており、無病息災などにご利益があるとされていますが、東海地方の人々には交通安全の寺として有名であり、個人法人問わず多くの人が車のご祈祷をここで受けます。東海地方ではこの成田山のステッカーが貼ってある車はよく見かけます。かくいう私も今乗っているフィアット500を購入した際の最初のドライブはこのお寺での自動車のお祓いでした。今でもその時にもらったお札は常に車にあり、そのおかげか7年間無事故無違反で過ごせています。たまたまですが今日はお礼参りに来ることができてよかったです。
これからも無事故無違反でいられますように。今走ってきた名古屋方面、そして本来行くつもりだった犬山城の映像でお別れです。ご視聴ありがとうございました。